こんばんは。私にちょうどいいアートをオンラインライブギャラリーよりお届けしております、ピカレスク店長の松岡です。そうですね、オンラインライブギャラリーに加えて東京は渋谷区代々木にございますピカレスク、東京都渋谷区代々木にございます、店頭からも、お届けをしております店長の松岡です。本日はあれれれ、これはどうすればいいのかな、本日は現在ピカレスクで開催中の個展あわわな森の作家様でいらっしゃいます白井美奈子さんのアトリエとピカレスクのお店をおつなぎした、特別なライブ配信をお送りしてまいりたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。あわわな森の個展の会場はこんな風になっております。なかなかね、こうお出かけしにくいご時世の中ではございますが、皆様にね、お越しいただけまして大変ありがたく嬉しく思っております。キャンママさん、ティンカーウィッシュさん、ココウメさん、ありがとうございます。こんな感じでね、大変素敵な作品を多数ご案内させていただいております。いやー、本当にね、こうしてみるととっても癒しいっぱいで素敵ですね。なんか本当にこう、よいしょ、こんな感じで、はい、ただいまさせていただいております。あ、川越さん、のんかりさん、こんばんは、ありがとうございます、ありがとうございます。川越さんもコメントありがとうございます、こんばんは。それでは早速ですね、もうこんなとこでね、ペタペタ話しててもあれなので、ちょっと早速白井さんにご出演いただきたいと思います。いやー、ワクワクですね、本当。これで大丈夫かな、はい、よいしょ。はあ、ドキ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 。こんばんは。こんばんは。映ってるかな。はい。映ってます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、はい、聞こえますか。聞こえています。はい、この度は改めましてとっても素敵な作品をたくさん描いてくださいましてありがとうございます。こちらこそありがとうございます。今日はちょっと大ドキなんですけど、途切れてしまわないように祈るだけ、はい、そうですね、はい、ちょっと若干もしかするとどっちだろう、なんか途切れ、お互いが途切れ途切れであったとしても文脈を通じてそれぞれの話をね、理解し合えればいいかなというふうに思います。はい、はい、よろしくお願いします。あ、キャンママさんからコメントもこんばんはというコメント届きました、ありがとうございます。あ、フランロボレさん、マニマニさん、こんばんは、ありがとうございます、ありがとうございます。それでは早速本日は、個展会場のに現在展示させ、させていただいております、白井美奈子さんの作品全展についてのお話をお伺いしつつ、最後にはちょっと白井さんから特別な発表もあるということで、ぜひね、そちらもお聞きしたいなと思いますので、ぜひ皆様最後までご視聴いただけますと嬉しいです。なかなかね、スペシャルな発表がね、白井さんあるんですよね、最後に当たってしまってるところがあるんですけどなかなかちょっとウキウキワクワクでございますね。あ、かまぼこさん、こんばんは。孫川がゆうじさん、こんばんは、ありがとうございます、ありがとうございます。かまぼこがね、なんか食べたくなる今日この頃ですがお正月が近づいてまいりましたが、それでは早速本日1点目のこちらの作品、日向ぼっこについてお話をお伺いしてもよろしいでしょうか。はい、この日向ぼっこはですね、このあわわの森のジメジメしたところで住んでる生き物たちが、ちょっと日の当たるところに出てきてポカポカ3匹で日向ぼっこしているところです。はい、ちょっと体の方がちょっとカビが生えてたりするんですけれども、それをちょっと殺菌するようするためにちょっと紫外線を浴びてるとこですカビ
カビが、そうなんですね。そう、なんかね、今回個展のタイトルに、アーな森というのがね、付けられてまして、また今お話しくださいました。ちょっと、アーの森、若干ジメジメしているということだったんですけれども、その白井さんの中で今回の個展の、絵が描かれている世界、アーの森というのは、どういった場所をイメージされて描かれてたんでしょうかね。あ、そうですね。なんて言いますかね。まず、子熊が住んでいる、ペロリとモーリーが住んでる、森なんですけれども、ちょっとジメジメとしているなんか、なんて言ったらいいんでしょうかね。私の頭の中の森と言った方が わかりにくいかもしれないですけど、はい。なるほど。今ね、子熊の、ペロリとモーリーということをおっしゃってくださったんですけど、今ちょうど下の画面に映っている、そのカレンダーに描かれている2匹の子熊が、ペロリとモーリーなんですよね。そうですね、はい。その2匹が住んでいる森をより立体的に描かれたということで、これ日向ぼっこすることで、なんか除菌か何かされるんですか？これってどういうそカうビでが、す。ちょっと痒くなってきちゃうので除菌ですね。除菌なんですね。かわいい。ありがとうございます。あ、ヨンゴさん、カオルトコさん、こんばんは。ありがとうございます。そんなわけで、まず1点目の作品のお話をお伺いいたしました。こちらのタイトルは、日向ぼっこ。価格は額込みで1点2万8000円でのご案内でございます。それでは、2点目の作品がこちらですね。またかわいい。こちらのタイトル、おっとっとでございますが、こちらはどういったイメージで描かれた作品なのでしょうか？はい。こちらはですね、ピンクの実がですね、ウイスキーボンボンのような、アルコールの味のする実になってまして、これをちょっと吸っちゃった生き物が、おっとっとって感じで、しているところっていうんですかね。あ、じゃあもうこの酔っ払ってしまっている、そうですね、はい。そうなんですね。なんて可愛いんでしょう。なんでそんなこと思い浮かぶんですか？ 可愛い。ちょっと酔っ払ってるので、もう体もピンクになってる生き物です。なるほど、ありがとうございます。なんか今回額もすごく可愛いなと思って拝見していたんですけれども、これはなんかね、すごいとても素敵な木ですか、これは。そうですね、これインドネシアのものらしいんですけれども、一つ、手で掘っているらしくて、この額も、ちょっと気に入って買いました。はい。そうなんですね。なんかすごくこのアワワの森の世界観、なんか本当アワワの森に住んでいる妖精のお部屋に飾られてそうな可愛い額だなと思って拝見してましたよ。してましたよってすいません。なんかこう感想。そうですね、ちょっと温かみのある、感じです。またこの植物の色とかデザインもすごいですよね。あ、そうですね。これはピンクとブルーの組み合わせですね。で、茶色だったりして、ちょっとこ優れしは、い、ほわんとしたような。何の画材を使って描かれたんですか？これは水彩と色鉛筆で、描きました。なるほど。なんか紙の質感の温かみが、こう色がとてもビビッドなんですけど、同時に紙のか紙、紙感っていうんですかね、こうなんか温かい手触りが感じられるのは、水彩と色鉛筆という組み合わせをご選択されていらっしゃったからなんですね。そうですね。私、この組み合わせすごく好きで、紙はウォーターボードなんですけれども、水彩と色鉛筆を使うことによって、なんかちょっとフェルトみたいな、なんか、そういうあったかい感じがするのが私大好きで、
なるほど。なんでしょう。暖かい。なんで、なんかこう、阿波の森の生き物をこう見つめる白井さんの温かな眼差しのようなものも感じさせてくれるような画材選択ですね。ありがとうございます。はい。すいません。お話をお伺いいたしましたのは、こちらの原画作品、おっとっと。価格は1.1万円プラス税、送料別でのご案内となっております。ウイスキーボンボンは昭和かもというね、コメントも届いておりますが、それでは次の作品に参りたいと思います。こちらの作品は、タイトルが、誰だ?タイトル、誰だという原画作品でございます。あ、ジョセフさん、こんにちは。ありがとうございます。ありがとうございます。こちらは一体どういったイメージで描かれた作品なのでしょうか?これはかつて村だったところに、阿波の森になったんですけれども、生き物ですね。この子が丸っこくって、足が短くって、一生懸命走っても転んじゃうようなキャラクター、設定なんですけれども、そんなこと、誰かやってきたっていう感じで、ポコポコポコって出てきたところですね。なるほど、なるほど。なんか、こう負けず嫌いだけど、こう足が短くて、なんかトコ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 走ってるっていうのは、もうなんか聞いただけでたまらなくなりますね。ありがとうございます。川越さんからストレートのコメントを、この子好きというのがね、届きました。いやー、この子、なんかね、この子、この子たちっていうのもみんな好き、もう大好きになっちゃいますよね。このアンニュイなポーズといい、なんかちょっとこう、なんか若干ちょっとね、こう前のめりな感じとか、なんだろう、みんなもう一匹一匹がすごく生きてて、なんか目をぴゃ、なんか瞳をパチパチさせてるところがすごくね、浮かぶようで。ああ、嬉しいですね。いやー、これは可愛すぎますね。あ、スタジオ七星さん、こんばんは。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あと、こちらもね、ちょっとこう、珍しい、普段は水彩絵の具と、色鉛筆を使って絵を描かれている白井さんですが、これはちょっと特別な画材も使っていらっしゃったんですよね。そうですね。金と銀をのアクリルを使いました。これははい。そうではなくて、アクリルを薄く薄めながら重ねて塗っていった絵なんですけれども、アクリル色鉛筆、それと銀と金のアクリル絵の具を使いました。なるほど、なるほど。やっぱりちょっとここはどうしても金と銀がいるなっていう感じだったんですかね。そうですね。ちょっとキラキラしたものを入れたかったですね。で、こちらもちょっと肉眼で、もしくは別の、カメラで撮影した動画が、のリンクが、白井美奈子さんの個展特設ページからも、ご視聴いただけるんですけれども、結構このね、花びらの銀色の部分と、この水色と交互に打たれているゴールドの点々ですね。結構こう、近くで、生で見ると、すごくね、キラキラとして見えて、またね、嬉しい、こう、ウキウキ感をかきたててくれる、なんか華やかさのね、あるお花の表現でしたね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ご紹介いただきましたのは、お話、お伺いいたしましたのは、白井美奈子さんによる原画作品、誰だ?価格は、1.28000円プラス税、額込みでのご案内でございます。あ、七星さん、コメントありがとうございます。こんばんは。こんばんは。続きましては、こちらですね。タイトル、一休み。タイトル、一休みという作品についても、ぜひお話お聞かせください。このね、まず額が白くて、ちょっと私にとったらなんかこう、鱗雲というか羊雲のようなイメージがあったので、ちょっとのんびりした雰囲気の絵にしたいなと思いまして、花びらもちょっとこう、ゆらゆらってしたような花びらと、あと、ちょっと紫のお花があるんですけど、それがなんかもう、もこもこという、もこもこっていうか、なんか毛みたいな、なんかこう、風に揺れるような感じを、ちょっと表現して、
はい、一休みということで、はい、書いてみなまるしほど。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、ワンジャさん、こんばんは。ありがとうございます。た。あこれ、の木の額から、その羊雲、あ、鱗雲でしたっけ、ごめんなさい。あの、雲ですよね。ごめんなさい、なんかそれをこう連想されるというのがもうすごい素晴らしい感性ですね。素敵です。ありがとうございます。あ、へえ、あ、そうでしたか、そうでしたか。またこの植物、結構ね、今まで、見させていただいた、4作品目、本日ご紹介しておりますが、どの絵の植物もとてもこう独創的なデザインで面白いなと思って見ておりましたが、この絵に登場する子たちはなおのこと、なんか新しさがありますね。あ、そうか、嬉しいですね。はい。なんか結構、今回、はい、ちょっとデザイン的なお花と生き物の組み合わせを、なんて言うんですか、架空のものを想像しながら描きました。はい。なるほど。ここの描かれている妖精さんはここで何をしているんですか？あ、これはもう、一休みですね。なるほど、なるほど。ちょっと他のところで拾ってきたというか、摘んできたこのお花をですね、ここに座って、ふうっと見ようかなっていう感じで、ちょっとなびいて、なびくまでいかないですけど、なんか、こう、風に揺られて、花粉みたいなの。はい。そうなんだ。いいですね。なんか一休みしたいですね。なんかね。こんな感じで。いやー、理想郷ですね。こんなね、ぽよぽよな。ありがとうございます。すいません、ちょっとね、なんか本当に、いや、かわいいなと思って、ちょっとね、興奮しちゃいましたけれど、素敵だな、すごい。お話をお伺いいたしましたのは、タイトル、一休み、価格は1.1万円プラス税、送料別でのご案内でございます。あ、まゆこさん、こんばんは。ありがとうございます。ありがとうございます。続きましてはこちらですね。ちょっとなんかこうリラクゼーション作品が続きますが、お次の作品は、タイトル「深呼吸」という作品、原画のものでございますね。こちらもぜひぜひお話をお聞かせください。はい。この子はですね、耳がちょっと葉っぱの形になっていて、カモフラージュする子なんですけれども、的にはすごいビクビクして、なんていう、歯医者さんでちょっとビクビクして過ごしてる子なんですけども、この子、たまに、誰もいないところに出てきて、深呼吸を、ちょっとリラックスしてるっていうところなんですけど、かわいい、愛おしい、そうなんですね。そうですね。なんで、か。前をなさった方が、まあ、深呼吸していただけたらいいなみたいな、ちょっとそんなことも、はい、いや、考えすいません、もうなんか本当に今なんかもう深呼吸の前の一回ため息挟んじゃいました。なんて素敵な物語なんでしょう。いやー、素晴らしいですね、本当に。あ、まゆこさん、コメントありがとうございます。こんばんは。いやー、本当今こそね、今こそ、皆のものよみたいな、この子のね、なんかこう姿を見て、なんかもう本当深呼吸いいですね。なんかこう先ほどの、作品に登場してきた植物たちも結構こう、形が独創的でしたり、とてもインパクトの強いものが多かった、ような気がするんですけれども、この絵の中に描き込まれている植物たちは、ちょっとこう優しくこの子に寄り添っているような、ちょっとこう母性を感じさせるようなお花や葉っぱの形なのかなとも思って見ておりました。ああ、なるほど。あ、なんか嬉しいですね。はい。なんかもう本当になんか、こそです。こんな素敵な作品を描いていただけて本当に嬉しいです。はあ、ちょっと深呼吸。あ、大丈夫ですか？
ったです。あ、ありはがい、ごめんなさい。すみません、ちょっと深呼吸を。はい。ぜひ皆様もこの絵をね、見て、ゆっくりと深呼吸して、一休みなひとときをね、こう、味わっていただけたら、すごく素敵なんじゃないかなと思います。ありがとうございます。お話をお伺いいたしましたのは、タイトル、深呼吸。価格は1.2万8000円プラス税でございます。サイズ感で言うと大体これぐらいですね。ちょっとこう、店長の手のひらをこう置かせていただきますが、こんな感じで、これぐらいの大体全部、サイズ感でのご案内となっております。それでは続きまして、本日、6点目ですかね、の作品に参りたいと思います。こちらの作品がタイトル「ひょっこり」でございますね。こちらはどんなイメージの、作品だったのでしょうか。はい。これはですね、洋梨のような形と色が私が、すごく好きでですね、はい。このような形の植物があったらいいなと思って、描いたんですけれども、最初に、黄色いところを、塗っていったんですけれども、黄色だけだと、なんか、間が抜けてるような形だったので、はい。丸い、黒い丸の実みたいなやつですね。それをちょっと、書き足しまして、はじゃあこれは一回黄色で描き上げた後に、なんだか間抜けだわって白井さんが思われて、黒い点が加えられたということなんですか。そうなんです。そう、ちょっと、そうですか。ちょっとこれは、ちょっとヒュッと、ヒュッと。なるほど。なるほど、なるほど。ちょっと、でもなんかぽよぽよってなっちゃうんですかね。なんとなく。なんとなくポインはトがい。あったなと思って黒にしました。なるほど。ちょっとね、こう、白井さんの、こう、なんでしょう、植物画家としての白井さんのね、こう、強いこだわりと、なんかこう、おまぬけ感をね、こう、なるべく避けたいという、なんか、気持ちが垣間見えるエピソードをありがとうございます。なんかでもちょっと笑ってるようなね、風にも見えたり、なんかいろいろ本当にこう生きてる、なんかこう意志を持って生きているような、なんかね、みずみずしい、そうですね、こう賢そうな植物になりましたね。ありがとうございます。よかった。ちなみにこのタイトルがひょっこりとね、いう、大事になってますが、これはこれなのか、この子たちのひょっこりのことなのかなと思って見てました。そうですね。この子、一応この洋梨のような、お花と、合う子はどんな子だろうと思って想像してみましたら、ちょっとこのひょっこり、葉っぱの裏から出たり隠れたり、なんかそんなことを繰り返す、なんか二人組というか兄弟というか、そんなものが なんか、ちなみにこの出ているのは足なんですけど、この子、足がちょっそうなんですか。と。足、体勢がちょっとどういうことですか。これ手だと思ってました。これ足なんですか。手が前に3本の手があるじゃないですか。この横に この右のこの横のこれですか？足がちょっと出ちゃってる嘘だ。なんで？ なんで足出ちゃったんですか、これ。から出るときにひょいってこう、なんか、手を入れる加減でちょっと硬い、葉っぱから出てしまってるところなの。お茶目か。ちょっとね、気づけなかった自分が少し恥ずかしいですけれど、かわいい、足出してるんですね。なんということでしょう。もうでもこの子たちがこう、ある種白井さんの頭の中で繰り広がるあわわな森の中で、こうランダムにひょっこりひょっこりしてるわけなんですね。そうですね、うわ、いいですね。本当になんか白井さんの頭の中のね、森にいつか旅に行ってみたい、そんなね、気持ちをかみしめる金曜の夜ですね。ありがとうございます。いやー、すごい。
ごいな、これ足だったんだ。すいません、なんか。はい、ありがとうございます。本日お話をお伺いいたしました。作品タイトル、ひょっこり。価格は1.1万円プラス税、送料別でのご案内でございます。興味深いですね。すごいですね。続きましては、こちらの作品、おいしい時間。おいしい時間というタイトルの作品についてお伺いしたいと思います。あれ、なんかちょっと白井さんの画面がなんか変わりましたね。あ、そうですね。僕、あ、あライれ？ターにしてみました。すごい、なんか突、えー、おえ、なんか、あれ、あの、い、あの、あれですよね、今まで画面に映っていましたのが、2020年の白井美奈子さんのオリジナルカレンダー、12月のページだったかと思うんですけれど、今ね、こうババッとこう、ね、なんか変わったのが、2021年の、カレンダーの1月ということですね。はい、こちらの、はい、ね、すごい。急に年越しましたね、今ね。ね、急に降 ってしまう。突然なんか新年迎えましたね。明けましておめでとうございます。すみません。あ、いえ、全然全然、2021年もどうぞよろしくお願いいたします。お願いね。はい、もう2021年と言わず末永くよろしくお願いしたい、お願いしたい次第でございますが、ちなみにそうですね、そちらのカレンダーも現在ピカデスクの方でお取り扱いさせていただいておりまして、また最後にご案内させてください。はい、というわけで、はい、こちらですね、タイトル、おいしい時間、おいはしい時間という、タイトルの作品となっておりまして、こちらの作品についてもぜひぜひお話をお伺いしたいです。い、はい、これはですね、はい。左の子がですね、このおいしい、あ、この場所ですね、この場所を見つけたんですね。見つで、けた。で、この葉っぱのような実のようなものを食べたら美味しかったんです。ほー、この左の子ですか？それでお友達を連れてきて、ここにこんな美味しいものがあるよって言って食べてるんですけれども、美味しいか美味しくないかって言ったらそんなに美味しくはないんですけれども、なんて言ったらいいのかな。なんかこの絵についてすごくいつも 説明がおかしいんですけども 一応この大好きな子と一緒に食べるこの時間が美味しい時間だっていうのが言いたくてですね。なるほど。じゃあ、この左の子は、すごくおいしいよって、もうこんなの食べたことないよ、なんだろうね、これおいしいよねって言って話してて、で、この子も、そうだね、って言ってるけど、内心ちょっとあんまおいしくないって思いつつ、でも、この2人でいる時間が本当に幸せだな、なんかその時間の、こうね、2人でいる楽しい気持ちのスパイスで、これもものすごいおいしい、なんかよくわかんないけど、何かになってるよってことなんですね。そうなんです。もう本当にそのまま、そうそうです。いやー、素晴らしいことをお考えになりますよね、本当に。すごい、すごいですよ。そんなお話をしている中、ホースさん、エルクポッツさん、エルクポットさん、こんばんは、ありがとうございます。いやー、そして川越さんより、この子もいい子というコメント届きました。ありがとうございますね。この子もいい子ですね。そしてここは一体どこなのか。でもこれもまたすごくね、この森の色合いですよね。表現がとてもこう、卓越していて、可愛らしくて、色がもうまたすごく素敵ですよね。カラーセンスが凄まじい。なんかこの美味しくない色を入れようと思って、ブルーとあとオレンジが美はい。味しい、組み合わせてみました。もうなんか下に生えてるキノコなんて本当に気持ち悪い、きっとすごくまずいんですよね。この辺ですよね。
なんかすごいですね。なんかそんなに穏やかに、なんかその穏や、なんかそのそこまで穏やかなトーンで、きっとすごくまずいんですよねっておっしゃってる方、多分初めてね、お会いしたような、なんかすごい。でもこれちょっとハートで可愛らしいですけどね、ハートマークがいっぱいあるようにも見えたりそしうて。ですね。ちょっとなんか、これもちょっと危ないキノコですけど。結構あれですね、この2人は実はちょっと若干危ないところにいるのかな、どうなんでしょうね。でもこれ食べても大丈夫なんですもんね。大丈夫ですね。大丈夫ですね。あんまり美味しくないっていうだけなんですもんね。そうなんです。そうなんです。なるほど、絶妙なこの、いや、すごいですよ。本当に白井さんはね、誰にも描けない絵をいつもこう、最、なんかもう、最前線で描かれていらっしゃることがね、改めて伝わる一枚の作品とそのお話でしたけれども、ありがとうございました。ありがとうございました。こちらの作品はタイトル、おいしい時間。価格は1点2万8000円プラス税、送料別でのご案内でございます。いや、なかなかこれは、素晴らしい作品ですね、本当にね。なんかこう、そのエピソードがまた素晴らしいですし、そう思ってみれば、あの子たちの表情もより一層ね、味わい深く感じられて、ありがとうございます。続きましては、こちらの作品、タイトルは、花びらをどうぞ。花びらをどうぞという原画作品でございます。こちらについてもぜひぜひお話をお聞かせください。これはですね、ちょっと花びらの上の部分が王冠のようにな形にちょっとデザインしてみたんですけれども、こう地味なんですけど、なんかこう近寄りがたいような、そんな植物を描いてみたんですが、これはやっぱりさっきのウイスキーボンボンの絵と同じ額なんですけど、まずこの額を見て、なんかちょっと、なんていうか、そういう近寄りがたいようなものを描いてみたいなと思いまして。なるほど。面白い。ちょっと下のぷくってなってるところの、なんか額っていう、なんですかね、そこにまあナイフみたいな形で本当に近寄りがたいけれども凛としているような、雰囲気で、で、この子たち、この植物が枯れてほしくなくて、花びらをどうぞっていうふうに差し出している生き物です。もう本当、なんかけなげなことですよね。ちょっと泣いちゃいそうになりますね、そのお話をお伺いすると。でも白井さんの描かれる子たちのこの表情のひたむきさ、純真さというものは一体どこから出てくるんだろうなっていうのを見てて、結構目の表現っていうんですかね、すごいまっすぐな眼差しですよね。あ、そうですね。なんかこう、なんだつぶらな瞳みたいなのすごい好きで、抱きしめたくなっちゃうような。わかります。すごいわかります。なんかこの子とかも本当今すぐなんかギュッギュッてしたくなりますよね。そうですよね。書いててあれですけすいまど、せん。そうみたいな、なんていうのかな。そのつぶらな瞳の子たちはみんな報われてほしいなみたいな。いや、かわいいな。ありがとうございます。あ、シャルロッテさん、こんばんは。ありがとうございます。ありがとうございます。川越さんから、おじさん、ちっちゃい頃、でっかいひまわりに負けたことあるっていう、なんかすごい、なんか絶妙な花との思い出が、負けたってどういうことなんでしょうね。でっかいひまわりに負けた。あら。あら、あら、どういうことなんでしょう、負けた。そうですか。まあでもね、ほんとこう、植物との思い出っていうものも、また紐解いて考えていくと、意外といろいろ出てくるものかもしれないですね。ああ、そうですね。本当。
ちょっとこう不思議な記憶の扉を開けてもくれるような、白井美奈子さんの作品でした。こちらはタイトル「花びら」をどうぞ。価格は1.1万円プラス税、送料別でのご案内となっております。それではちょっとね、なかなか時間が楽しくあっという間に過ぎ去っていて、引き続きご案内の方させていただきたいと思います。続きましては、こちらの、タイトル「ひそひそな夜」、「ひそひそな夜」というタイトルの、またね、ちょっとこうロマンスを感じさせるような、ぜひこちらの作品についてもお話をお聞かせください。はい。この子もですね、ちょっとカモフラージュする子なんですけれども、なんか、ひがすごく無口で、なんか誰とも喋らなくて、黙々と仕事をするような子なんですけれども、なんか、夜になると出てきて、こう、こそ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 、なんか、喋ってるというか、なんか、こそこそというか、ひそひそというか、そんな、子がこの森にいてもいいかなと思って書いてみました。なんか、阿波の森の登場人物で、あ、ダダマさん、こんばんは、ありがとうございます。その阿波の森の登場人物で、その仕事という概念が出てきたのは、この2人が初めてじゃないですか？そうかもしれないです。ねえ、この2人、お仕事してるんですか？はい、仕事というか、もう、なんて言うんですか、もう森の子なんですけど、なんか、なんて言うんですかね、なんか、頭の胞子をこう、ふわーってさせたりとか、そういう、大事な仕事ですね、それはね。きっとなんかね、なんかね、必要なことなんですよね、きっとね。でも、なんでしょう、こう仕事終わりに2人でこういうね、美しい月夜の中でひそひそお話をしている様子をちょっと思うだけで、なんだかね、たまんない気持ちになりますね、これはね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。お話をお伺いいたしましたのは、ひそひそな夜。こちらの価格は1.2万8000円プラス税、送料別でのご案内となっております。続きましては、こちらの作品ですね。タイトル、待ち構える。タイトル、待ち構えるという作品ですね。ちょっとこれもすごく深い物語性を感じさせるような作品となっておりますが、ぜひお話をお聞かせください。はい、これはこの黒い3匹の、これはヌスットさんなんですけど、ヌぬス、すっと、はい。なんて言ったら、ヌス人さんなんですが、この白い鳥のですね、この、待ち構えてるところなんですけど、卵を、返しに来るのを待ち構えているところですね。はい。鳥の卵なんですか？はい。この白い鳥の王様っていうか、王様の卵で、この白い鳥は家来なんです。ほー、なるほど。家来です。家来なんですね。またこの子もつぶらな瞳ですね。かわいい。そうですね。はい。なんか、阿波の森には鳥の王様がいるんですね。あ、そうですね。一応、鳥の王様が設定して、はい。家来を書いてみました。なんか、いつか、話が長くなっちゃうか。なんか、この、盗人は、もう何回も何回も盗んでは返し、盗んでは返ししながら、まあ、4個取ったところを3個返しに来て、1個はもらっちゃうみたいな。泥家来気づいてって感じですけどね、気づかないのかな。はい、家来は家来で気がつか、はい、待ち構えてるという、はい、設定です。なんともこういろいろ考えさせられるような、なんでしょうね、こう子供部屋とかにこういう絵飾ってて、なんかこの絵何の絵なのって子供から聞かれて話をね伝えたら、どういうことってなりそう。なんかでもすごいいろいろこう考え
考えるきっかけになりそうな、ちょっと中国の故事とかヨーロッパの何でしょうね、こう道徳観、倫理観を育てるためのなんか民族伝承のようなお話ですけど、これは完全に白井さんのオリジナルなんですか？はい、オリジナル、そうですね。頭。いや、すごい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、お話を伺いいたしましたのは、タイトル「待ち構える」。価格は1.3万5000円プラス税、送料別でのご案内でございます。今までご紹介差し上げてきた作品の中で一番大きいサイズ感の作品ですね。なんとなくこう手と比べるとなんかこれくらいの大きさですという、なんかなんとなくの触りでした。はい、それでは壁掛け作品の最後ですね。この後また卓上作品のご案内もさせていただきたく思いますが、壁掛け作品最後の一点、タイトル「水辺の子」。水辺の子というこの子も可愛いですね。どんな、イメージで描かれたんですか？はい、この子は水辺の主というか、なんかカッパみたいな守り神みたいな、なんかそんなイメージの、もうなんですけれども、で、この子はこう、この笛みたいなラッパみたいなのを吹いて、なんていうんですか、水の危険を察知するような子供なんですけど、まだうまく、ができない。危険だったら赤い風船をプーって出すとか、おって、今日はお水の中に入っても大丈夫だよ、穏やかだよっていう時は、なんか緑の、この泡というか風船を出すみたいなイメージを描いた、それを、こう、手前の2匹が見て、今日は、こんないろんな色の泡が出ちゃってるけど、今日はどっちなんだろうっていう、なんかそんなところを描いた絵です。なんだか本当にほのぼの平和な、なんかあわわの森のワンシーンをこうして見れていることがなんか嬉しいですね。本当こう心がほっこりするような、なんかエピソードありがとうございます。可愛らしい。はい、お伺いいたしましたのは、タイトル「水辺の子」。価格は1.3万円プラス税、送料別でのご案内でございます。それでは以上がこうバーッとね、こうぐるぐるっと壁掛け作品についてお話をお伺いしてまいりましたが、続きまして卓上サイズの作品ですね。もうまだ、6点ございますので、そちらのお話もね、最後さっくりとなってしまいますが、ぜひぜひお伺いできればと思います。こんな感じでちょっとね、卓上6点の子たち、もうどの子もね、本当に素敵なんですけれど、スタンバイしてくれてますので、まずこちらのサンさんからお話をお伺いしてよろしいですか？このサンさんはですね、この額の茶色と、お花の真ん中の茶色の色を合わせまして、冬のひまわりをイメージして描きました。はい。冬のひまわり、なるほど。なんかこのね、外側の花びらの部分がすごく美しいブルーとグリーンのグラデーションで、あ、この子も同じ。いいですはい。ね。冬のひまわりをイメージして描かれた作品。ありがとうございます。だんだん胸いっぱいになってきました。こちらのタイトル「サンサン」、価格は1.7000円プラス税、送料別でのご案内でございます。続きましてはこちらの「赤い葉っぱ」。「赤い葉っぱ」というタイトルの作品ですが、こちらはどういったイメージで描かれたのでしょうか？はい。これもですね、額が、インドの額なんですけれども、ちょっと、独特な柄の額なんですが、それに合わせようと思いまして、ちょっと、絵なんですけれども、なるほど。赤い葉っぱ、どっちが食べちゃったんだろうっていう、皆さんに想像していただけたら嬉しいなっていう絵になっています。はい。この右の妖精さんか、左のちょっと黄色オレンジの毛虫さんか、食べたのはどっちっていう。いいですね。これはもう腰を据えて議論したくなりますね。
楽しい可愛い作品をありがとうございます。こちらの赤い葉っぱ、価格は1点1万2000円プラス税送料別額込みでのご案内でございます。続きましてはこちらのくるくるですね。くるくる、これすごい。もう全部可愛いんですけど、このね、タイトルがくるくる、そして明らかなお花のくるくる、これは一体どういうことなんでしょうか？ はい、これの額がこういうインドの額なんですけども、ちょっとピンクの組み合わせがいいんじゃないかなと思って見たんですが、この生き物が持っているお花にちょっと毒といいますか、悪いものが入っていまして、それをタッチするように、口というか鼻がくるくるっと丸まって、なるべく近づかないようにして、はい。なるほど。なんかね、この生き物自体は何が起こっているのか、どこまで把握しているんだろうかと思わせるような、このキョトンとした表情がまた何ともたまらないですね。この子自体はなんか結構しっかり掴んで離さないですもんね。危険。ね、なんかね、触ってて大丈夫なのかなってちょっとね、ドキドキするような感じですけど、可愛らしい。体の本能が守ってくれてるんですね、この子のこと。ありがとうございます。お伺いいたしましたのは、くるくる価格は1点1万円プラス税送料別でのご案内でございます。続きましてはこちらですね、タイトル「飛び出す種」という作品についてもぜひぜひお話をお聞かせください。これも額がちょっとブルーなんですけども、それのに合わせてブルーの葉っぱの植物をデザインしてみました。なるほど。額きっかけだったんですね。で、ちょっと葉っぱにトゲがあるんですけど、そのトゲがきっかけにこの実のところの種がこうババババって飛び出す。はい。これこう、つつかれて飛び出るようなことになってるんですね。そうなんです。もうゆらゆら風に揺られて、ちょっとずつ使ってこう刺激されて飛び出す。なんかこの子もすごいびっくりしてるんですかね。ああ、そうですね。この子を見るのが初めてで、ちょっとびっくりして、でも食べてるので、ちょっと食べたい、食べていいのかな。驚きと食欲の入り混じる瞬間を温かい眼差しで描かれたというやつですね。いやー、すごいな、かわいい、この顔すごい、そういうなんか2つの感情のせめぎ合いの結果のこの表情だったんですね。そうですね、はい。素敵です。ゆきくりんこさん、こんばんは。ありがとうございます。ありがとうございます。素敵です。ありがとうございます。お話をお伺いいたしましたのは、飛び出す種。価格は1点1万円プラス税、送料別でのご案内でございます。続きましては、こちらですね、上のお花へ。おそらくインスタグラムのライブ配信でこちらの作品のお話をお伺いするの初めてかと思うんですけれど、上のお花へ、これはどういった？これはもうこの子がですね、もう上に登りたい子なんですね。で、なんていうかこう、羽が生えていない生き物って多分ちょっと、やっぱり上に行きたいんじゃないだろうかっていう願い。この花の上にポンと乗りたいなっていう、そんな瞬間ですね。乗れるかっていう。すごい、なんか、なんでしょうね、こう、なんか字でこう、なんか可愛い、なんかね、こう、フェアリーボルダリングみたいな、こう、どうやって登ろうか、もう体は前に出てますけどね、実際どうやってやっていくのかしらという、なんかちょっと、可愛いな、そういうことなんですね。ありがとうございます。お伺いいたしましたのは、上のお花へ、価格は1点7000円プラス税、送料別でのご案内でございます。最後ですね、こちらの作品についてもぜひぜひお話お聞かせいただきたいです。はい。これはですね、もうこの黄色い目がちょっとまたお腹空いてきちゃいそうなんですけど、黄色い目が美味しそうだったもんで、この子、ちょっと取っちゃった。でも、予想以上に、根っこまで引っこ抜いちゃったみたいなところですね。はい。
あ、どうしようっていう。ちょっと迷って なるほど。それでこの表情なんですね。なんでしょうね。こう、子供が、こう、大人になる過程で見せる、なんか瞬間的な可愛く、でもちょっとこう、戸惑っているような、なんかすごいこう、じれったい愛おしさっていうんですかね。そういったものが、こう、この妖精たちの姿から、なんだかこう、にじみ出てくるようで、なおのこと、愛おしさが増し増しですね。ありがとうございます。いやー、なんか時々ね、こう、レンジでチンしちゃダメなやつチンしちゃった後、お母さんが台所に帰ってきて、どうしようっていう時の 言った方がいいのかなって、なんか、ちょっとそわそわしてるような、なんかかわいらしいですね。ありがとうございます。すいません、ちょっと妄想が。あ、ともちさん、こんばんは。ありがとうございます。ありがとうございます。お話をお伺いいたしましたのは、タイトル「黄色い実」、価格は1.1万円プラス税、送料別でのご案内となっております。これにて一通り12月6日、今週日曜日まで、ご開催いただいております白井美奈子さんの個展出展、個展「青の森」出展作品すべてのお話をお伺いいたしましたが、ちょっとここで冒頭で少しね、お伝えいたしました白井さんからのちょっとこう発表があるということなので、ちょっとぜひどんな発表かなということをお伺いしてもよろしいですか？はい、こちらのですね、今、ポストカードに、あ、これでよかったかな、なっていたはい。こちらが A4 サイズのプリントになって、欲しい方がいらっしゃいましたら、一応ポスト。3は秒、い。A4 サイズ。こんなそう感でじ。すね。はい。こちらのね、絵柄、ポストカードでも大変人気となっておりまして、まあ、今回白井さんが、イベントをのご出展を通じてご制作された特別なポスターということで、こちらは6枚限定で1.5000円プラス税にてご案内をさせていただいておりますので、ご興味ございましたらぜひピカレスクまでお気軽にお問い合わせいただければと思います。ちょっとね、追加で印刷するという予定も今のところございませんので、なかなかね、この大きさで白井さんの絵が楽しめるポスターというのもね、ないかなと思いますので、先着順とさせていただきます。ピカレスクまで届いた、ご連絡先着順で、ご案内させていただきますので、気になる方いらっしゃいましたら、ぜひぜひピカレスクまでお問い合わせください。そして白井さん、ちょっともう一個ね、発表があるんですよね。はい。ちょっと店長が、震えて携帯を落とさないように、ちょっと体勢を今整えます。いやー。ポスターもね、すごい可愛いなと思って見ていたんですけれど、ちょっとこうこうして、今すごい、よし、OK。これでもう絶対携帯を落としません。何が出るのかなっていう、こういうね、気分ですね。何が出るのかな、何が出るのかな、なんだろうね。あ、なんか出てきてる。ちょっと白井さん、その出し方可愛すぎやしませんか。なんか出てきてる。あれれれれれ、なんだろう。何何わかわメリークリスマスだって。ああ、そうだよね。だってあと2週間後はもうクリスマスだもんね。うわ、嬉しい。白井さんのクリスマスカード、やだ、すっごくかわいい。あらあら。でもどういうこと、発表ってどういうこと、クリスマスカードって今までも白井さんあったけど、うわー、ちょっと待ってください。ちょっと、ちょっと、白井さん、もう、これ私店長も見たの、ほんとさっき見たばっかりなんですよ。もう白井さん、これ何ですか？ちょっと白井さん、これ白井あのさん、白井さん、これ本当、ちょっとかわいい、ちょっと何ですか？うわ、うわうわうわ、もう何これ、やだ、本当に困っちゃう、何これ、あ、揺れてる、小豚さん、豚さんが揺れてる、ちょっと白井さん、もうこれ何ですか、どういうことですか？ドなんですけど、なあ、これもう、これは、買った、か
なんか誰かに送ろう、私の今年のクリスマスカードはすごいんだからねって思って買った後に絶対送れないやつですよね、これも。嫌だ、これは送りたくないって。私はもうこれ自分の部屋に飾ってやるんだっていう。本当に可愛い。あ、のんかりさんとから可愛い。川越さんからまあという。本当ですよね。ちょっと白井さん、もう店長のテンションが落ち着かないんですけど、どうしましょう。ごめんなさい。ああ、可愛い。なんでね、はい。よかっね。た。ゆっくりですが、はい。そうなんですね。これ白井さんが全部紙を印刷されてハサミなどでカットされてるんですよね。そうなんです。信じられない。これこっ全ち。部手作りな、はい。あ、はい、こんな感じです。全部手作り。のり付けとかも全部ご自身でされてるんですもんね。そうなんです。内職。ね、内職って。いや、もう凄まじいですよね。ちょっと白井さん大変ですよ。あ、すごい皆様から、ティンカウィッシュさんから、わー、ユキクリンクさん、おー、そしてココオメさんから、わー、かまぼこ板さん、目がハート、ハート、ハートですよ、もう。でもね、白井さん、もう一個あるんですよね。そうでした。これですね。もう、ちょっと、ほら、あー、スペシャルハッピーデイだって、何それ、ちょっと待って、心の準備が、あー、あー、夢、これはまさ夢なんです。わあ、かわいい。なんかもう、なんかかわいいやつが、なんですか、こいつら。何、何、何？なんかかわいい。なんかいろいろいる。なんかパッと見なんかよくわかんないけど、かわいいのがいっぱいいる。ちょっと待って、もう。植物もかわいいし、何これ。やだ。かわいすぎる。ちょっと。これは送れない。これカードだけど送れない。これなんかもう飾る。あ、スペシャルハッピーで、おー。スペシャルハッピーで、わー、かわいい。かわいいよ。ちょっと待ってください。かわいすぎるよ。あー、かわいい。あー、もうすごいかわいい。あー、あー、スペシャル。ハッピーデイ。間違いない。すいません。もう本当ごめんなさい。いや、白井さん、これちょっと大変ですよ。だってこれも切って全部ご自身で貼って作ってらっしゃるんですよね。そうですね、これもない。すいません。もうちょっと喉が。あ、すごい。のんかりさんから、やだー、かわいい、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 っていうね、コメントと、ココメさんから、うぬぐぐ、かわいい、ぐわーっていう、もう、なんか最後のなんか、本当にもう今頃走馬灯がなんかね、あ、白井さんの今日の配信の作品全部可愛かったっていう、なんか走馬灯とともにね、こうなんか倒れゆく感じ、すごい。ゆきくりんくさんからね、コメント受ける、わーとかキャーかっていう、いやーねー、すいません、ちょっともう大興奮でした、本当に。今宵こんな素敵なね、ご発表くださいました、ありがとうございます。本当に可愛かったです。いあやります。ー、ありがとうございます。ありがとうございます。こちらですね、価格の、作品の情報を最後ご案内させていただきます。最後に白井さんからご発表いただきました、こちらのポップアップカード。ポップアップカードは、5部限定ですね。それぞれのデザインが、ちょっともうすべてこう切って貼っての手作りのものとなりますので、それぞれ5部限定で、一部1000円プラス税、送料別でのご案内となっております。もしね、ちょっと売り切れてしまった後に、いや、でもちょっと欲しいんですよっていう方がいらっしゃいましたら、ちょっとね、白井さんとスケジュール等々のご相談をした上で、改めてご連絡させていただきますので、5部限定です。もうこれはね、大変なことですね。これは送れないですね。ポップアップカードと言いつつ、もうこれはもうポップアップディスプレイ、ポップアップインテリアということでね、お楽しみいただければと思います。ちょっとなんかもうあっという間の1時間でしたね。白井さん、本当に今日はありがとうございました。あはい、ちょっと最後ね、すごい興奮して変なね、ちょっと わーってなってしまいましたけど。そして、白井美奈子さんの、本日白井さんからご紹介いただきましたポスターやポップアップカード、そして今画面に映っております個展作品などなど、すべて通販でのお求め、また店頭でのお求めも可能となっております。ちょっとポップアップカードとポスターが、ピカレスクに届くのは後日となりますが、
ぜひね、個展は今週の日曜日、12月6日までの開催となっておりますので、お近くお立ち寄りの際ございましたら、ぜひ遊びにお越しいただけますと嬉しいです。また明日ですね、明日の土曜日と明後日の日曜日にも、また夜の8時から8時半に、白井さんに音声出演いただきまして、個展出展作品について、ちょっと今日はね、駆け足でのお届けとなりましたが、じっくりとお伺いする、ライブを行えればと思いますので、ぜひまた明日の8時から8時半にも、ピカレスクのインスタライブにて皆様とお会いできますと嬉しいです。それでは改めて、今回このようなね、ライブ配信ご視聴くださった皆様、そしてこのような素晴らしい作品と、心温まる様々ね、おかしみもありつつ、癒しや切なさ、キュンキュンした、なんかもう本当すごい素敵なお話をね、たくさん、白井さんありがとうございました。ありました。またよろしくお願いします。はい、それではまた皆様、明日の夜の8時から8時半、もしくは13時から18時にオープンしております、ピカレスクのお店にてお会いできますこと楽しみにしております。ありがとうございました。おやすみなさい。どうも。